はい、皆さんこんにちは。大人の保健師チャンネルのカノエラです。イースト駅前クリニックさんがコラボしているここからさんの動画を一緒に見て一緒に勉強していこうと思います。今日の動画は何でしょう。はい、今日のテーマはですね、マスターベーションで痩せる消費カロリーやダイエット効果3選です。なるほど。これは女性で、おのおののなんか激しさとか打ち込み度で言って、そうですね、しっかりされてる方はカロリー高そうだしっていうイメージしかないです。なんか代謝が上がるってイメージなんで、ダイエット効果で言ったらあるんじゃないのかな。なるほど。消費カロリーは言っても分かんない。消費カロリー知りたい。知りたいですね。じゃあちょっと見ていきましょう。一緒に見ていきましょう。ここからチャンネル始まるよ。うん。女性の自慰行為は痩せる、消費カロリーやダイエット効果3選をお伝えしていきます。はい。マスターベーションの頻度調査では女性の4人に1人は月に1回以上の頻度で行っていて、中には毎日行っている方もいます。マスターベーションと美容には関係性があるのですが、マスターベーションをすることによって女性は痩せることができるのでしょうか。いや、マスターベーションをすることによるダイエット効果と消費カロリーについてお話ししていきます。カロリーを消費する。マスターベーションをすることで心拍数が上がり、血液が送り出されカロリーを消費します。カナダのケベック大学の男女カップル21組を対象に性行為の消費カロリーについて調査した研究では、30分間の性行為で男性は101キロカロリー、女性は 69.1 キロカロリーとなり、15分間のジョギングを行った場合と同等の消費カロリーとなります。最も多くのエネルギーを使い、心拍数や血流が送り込まれるのはクライマックスを迎えた時であり、オーガズムを迎えた時やその前後となります。性行為よりもマスターベーションでは動きが少ないため、マスターベーションの方が消費カロリーが少なくなる可能性がありますが、性行為ではいけないけれど一人だといける女性にとってはマスターベーションの方がオーガズムに達しやすいため消費カロリーが多い可能性もあります。性行為の時の消費カロリーの具合を言ってて、ね、男性と女性の、そうですね、女性が69キロカロリー、男性が101。やっぱ男性の方が、まあ動きで言ったら性行為で言うと男性の方が動いてますもんね。まあそうですよね。そうですね、まあ、それ頑張れる女性は違うかもしれないです、ね、確かに女性の方が動くなったら逆のそうですよこともあるし、で人行為だと動かないから消費カロリーはないけど、その絶頂に達するときに、はい、その心拍数が上がってカロリーを消費するから、性行為ではなかなかって人でもマスターベーションだといけますって人は、はい、もしかしたらこっちの方が消費カロリーがいってるかもしれない。なるほどなるほどなるほどね。まあ人にもよりますね。まあそうですね。同研究でカロリー消費量の最も多かった人と少なかった人の差は、女性の場合で約150キロカロリー、そんなに、男性の場合では約300キロカロリーありました。性行為のやり方で消費カロリーに大きな差があるように、マスターベーションのやり方によっても大きく違ってきます。より激しく、よりダイナミックな行為で長時間行うほど多くのカロリーを消費しやすく、控えめでサクッとしているほど少ないカロリー消費であると言えますね。そうなんだ。ダイナミックな。ダイナミックで、いっぱい動き回った方がやっぱ消費カロリーするんですね。私結構コンパクトな方だったんで。あ、なるほど。損してましたね、じゃあ。カロリー消費できるチャンスだったのに、こう抑えめだったから、めちゃくちゃダイナミックな人と比べたら、そこまで消費できてなかった。もったいないことしてた。ちょっとコメントしづらいです。カロリー消費のチャンスなのに。そうですね。まあ男なんてそんな動くことないっすもんね。だけど、あ、けど男の場合はそっか。ラブドールみたいなのもありますよね。まあ確かに、確かに。もう性行為の。そう。リハーサルみたいな。リハーサルみたいな。そしたら本番とあんま変わんなくなるんじゃないですか。変わんないかも。しまったな。差が出てたか。食欲を抑える。え、女性の性欲中枢のそばには満腹中枢があるため、性欲と食欲は関連をしており、お腹が満たされている時に性欲が湧くという傾向があることが分かっています。また満腹中枢と食欲中枢は互いに補い合う関係にもなります。片方が満足されない時にももう片方で補い合おうとするんですね。まあ、個人的な意見なんですけど、はい、男はお腹いっぱいだと性欲はなんか湧きにくいみたいな。あ、俺絶対お腹いっぱいだとできないっす。確かに、でも言われてみたらそうかもしれないです。なんか、はいはい、どっちかが満たされてないとどっちかがすごい活発になったりとか、そうそうそう、なんかそれはすごいあるんですけど、お腹いっぱいになった時に性欲を増すっていうのが
あるのかな。え、個人的にどうですか。個人的にお腹いっぱいになったら寝るんで寝起きちゃうので。あー、でもなんかわかるかも。近いかもしれない。言われてみたら、あ、スイッチは近いかも。お腹いっぱいになった時に性欲のスイッチが抑えられるのはもしかしたらあるかもしれないです。逆にお腹ペコペコの時に性欲が湧くかって言われたら湧かないんですよ多分。あ、そうなんですね、はい、俺は腹減ってないと湧かないですね。あ、そうなんだ。なんか逆なんですよね。なんかだから男性とデート行く時とかも絶対ご飯行ってからしたいですもん、ね、するならば。そう、するならば俺食わないです。分かんないです、俺だけかもしれない胃に何かが入ってないと厳しいかもしれないです。へー、面白い。言われたらそうだな。言われたらそうだわ。女性によっては寂しい、愛情で満たしたいなど性欲が満たされていない時に食欲で補うようにたくさん食べて満たそうと体が求める方もいるのです。そうですね。なのでマスターベーションによって性欲を満たすことで幸せホルモンの一つ、はいはいはい、オキシトシンが分泌されて、はいはいはい、食欲を抑え結果的に食べる量が減りダイエットに効果があると感じる方もいます。すごい。血行促進、おマスターベーションをすることで興奮して心拍数が高まり、うんうん、体の血液の流れが活発になり、はいはい、有酸素運動をしているような体の反応を起こします。有酸素運動。またオーガズムを感じるときには筋肉の収縮や心拍数も高くなります。なのでマスターベーションを行うことで血液が行き渡ることにより新陳代謝が上がり日常的にエネルギーを消費しやすくなり太りにくくなるというメリットが期待できます。そして血流が活発になることで、うん、体全体に熱エネルギーが効率よく運ばれることで冷え性や肩こりなど、ね、血行問題によって起こりやすい症状にもポジティブな効果が期待できるんですね。いいことづくめやん。これ見た女性は始めますね。始めますね。確かになんかあれイメージですけど、私なんか普段マスターベーションしないんですって人って冷え性の人多いイメージ。なるほど。こういう代謝低い人多いかもしれないです。汗かきにくい人とかあんまりジーしない人汗かきにくいイメージありますね。確かにそう。逆にめっちゃ汗かき女子とかは性欲もすごいあるイメージです。なんか手汗かく女子って性欲あるって言いません？なんか、手汗しっとり女子ってなんか。あ、そうなんですか。そう、勝手なイメージかもしれないけど。あ、けどあるのかもしれないですね。オナニーすれば痩せるダイエット効果もあるし、有酸素運動と同じ効果が、食事制限もしつつ、オナニーもしつつ、そう、なんでもうオナニーしちゃえば満腹中枢が近い場所にいるんで満たされちゃうから食べ過ぎを防ぐし、なるほどなるほど、血行も良くなるからお肌もツヤツヤになるし、どんどん綺麗になっちゃう。普通の女性誌とかでも、うん、なんかこういうなんかマスターベーションの特集とか、はいはい、なんかセルフプレジャーのなんか進むみたいな、なんか女性誌のウェブ版の記事で読んだことあるんですけど、はい、普通のそのなんか女性誌でもこういう話題取り上げられるんだと思って、うん、嬉しくて結構読んでたんですけど。恥ずかしがり屋多いんですかね、女の子ね。いやでも結構今の時代そう、逆にオープンの人結構これでも増えてると思うんで。まあそうなんですね。そうなんでどんどん女子がそうですね、肉食系になっていくかもしれないです。また日常的にストレスが溜まってしまうと自律神経が乱れてしまい交感神経が優位に働いてしまうと血管が収縮してしまい血流が悪くなり冷え性を悪化させてしまったり代謝が悪くなり痩せにくく不健康な体になってしまいます。なのでマスターベーションによって快楽物質でありドーパミン、ストレス軽減やリラックス作用があるオキシトシンやセロトニンなどのホルモン分泌により副交感神経が優位になりやすく睡眠の質も良くなりストレスの軽減が期待できます、ね、マスターベーションをすることでカロリーをどんどん消費していきどんどん痩せていくことは難しいです。ですがマスターベーションによって血行を良くし代謝を良くしたり食べ過ぎを抑えたりストレスを抑えたりなどダイエットに間接的にメリットがある効果ばかりなのです。まあいいですよね。マスターベーションばっかりやって痩せることはないけど、はいはいはい、そのマスターベーションによって生まれる効果でダイエットにより有効に働く、はいはいはい、なるほど。いや今ふと思ったんですけどマスターベーションってどういう意味なんですかね。マスターベーション、マスターベーション、そう、ベーションって何ですか。そう、ベーションって何ですか。今ふと思ったんですけどマスターわかるけどマスターベーションってなんだ。別に単語と単語の組み合わせじゃなくてマスターベーションってマスタベっていう名詞系があってマスタベの動詞がマスターベーション。英語なんですか。英語ですね。はあ、詳しい起源分かってないって。分かってないんだ。誰考えたの。誰気になるな。気になる。マスターベーションは自分の体調や心の調子を知る一つのきっかけにもなりますし、うん、美容健康ともにポジティブな効果ばかりなので自分にとっていいなって思える方法や目的を探してみてくださいね。確かに確かにね。
最後まで見てくれてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。まったね。はい、やった方がいいんですね。やった方がいいですね。女子はやっぱ男性は女にしすぎるとなんかそのいざ性行為の本番の時になんかあんまり不優位にね、はい、どうなんですか、このマスターベーションって男もそうなんですけど、はい、やっぱ初めてやる時って結構緊張するじゃないですか、はい、緊張します。うん、初めてやる時ってこれがマスターベーションだと思ってします。あ、けど男の場合はそうじゃないですか。そうか、女の子は当てる、うん、そうそうそう、当ててたらあれみたいなのはあるけど気持ちいいなみたいな、うん、男はちゃんとしっかりやんないとダメ。そうか、狙いを定めて。そうそう、でなんか男の子なんかあの小学校のなんか登り棒みたいなので目覚めるみたいなの聞きません、はい、え、そうなんですか。なんか棒から降りる時のなんか刺激が、はいはいはい、なんかあれみたいな。10代からやるとは思うんですけどね、基本的に中学生とか、まあ、小学生でもそうですね、早くは小学生ぐらいから、うんうん、中学、うん、で中学生ぐらいの時にはもうみんなやってるだろうと私は勝手に思ってるんですけど、ね、いやまあけど女の子の想像はつかないですよね逆に。あ、でも女子は、でも女子中学生やってますよ絶対。まあ男子中学生でもあるぐらいだから。そうだって小4、5ぐらいで女子は生理の授業があるじゃないですか、はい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 、保健体育で、はい、多分その辺で男女の体の仕組みとかをちゃんと学ぶんで、はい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 、だからそこで女子の方が精神的に成長はね、うん、早いんで、はいはい、女子の方が早いんじゃないかな。女子ももしかしてそういうのあるのって思い始めた時にはもうすでになんかけど女子ってしてる印象がないんですよね、イメージ。言いますよね。そう、未だに結構大人の方でも女子に性欲あるんだみたいな人言う人いるじゃないですか、うん、そう、日本人どういうなんですかね。海外だとどうなんだろう。海外バンバンじゃないですか。だって映画とか見てても小学生の子がそういうの話とかしてたりとかあるじゃないですか。なんかそのハイスクールミュージカルみたいなやつも、ね、そうそうそう、結構奔放な女子とか結構いるじゃないですか、ね、そうですね、日本特有なのかな、もしかしたら、うん、どうなんですかね。今の子生まれた瞬間からもうその方がすでにあるじゃないですか、はい、だから多分そういう情報を得るのも早いと思うんですよ、はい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 、ちょっと前の世代の人たちより。ってことはこういう情報とか遅かったんですよね確か。ああ、自慰行為っていうものを知るのが、え、いつぐらいですか。中2とかなんですよ。あ、遅いっすね。みんな話はしてるのは分かったんですよ、抜くだの、はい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 、あのオナニーするとかって言ってるのは分かったんですけど、全然知らなくて、やり方、はいはいはい、もう知らなかったんですよ。でもなんかそういう人いそうですね。なんか授業とかないじゃないですか、こうやってしこるんだよみたいな。あ、そうだから無精してたんですよ。はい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 、はい、起きてパンツ、はいはいはい、洗濯機入れてみたいな、あのどうすりゃいいんだろうかみたいな。そしたら無精するんだ。そう、いや抜くんだよ抜くんだよみたいなこと言ってて、抜くといいよねって言ってて、引っ張ってましたからね最初。抜く引っこ抜くってことみたいな。そう、確かにやり方女子も別に学ばないし、うん、みんな何かしらでなんかふわーっと知っていって、何かのタイミングでまあなんかエロ漫画であるとか、はいはいはい、AV であるとかを見てしまって、あ、こうやってやるんだみたいな。無精するんだ。そう、無精。結構女子からしたら無精で結構ファンタジーというか、あ、そう、エッチな夢見ちゃうんですよね。すごい、まあ、しない人も先に覚えちゃえばしないパターンもあると思うんですけど。いや、男子は無精取っててほしいな、なんか無垢な時代の。そう、めちゃくちゃ夢から覚めたくなかった。あ、だから夢って書くんだあれ。そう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 、あの時の無垢さを。そうですね、男性はもう一生無精しないです。たまには無精してください。はい、何でしたっけ。痩せる食べカロリーダイエット効果、はい、確かにでも女子はね、確かにした方が美容にもね健康にもいい効果があるということで、よかったですね。そう、多分なんか未だに結構なんかあのぶりっ子かもしれないけどやったことないですっていう方いるんで、はい、まあ、本当にやりたくなかったらやらなくてもいいけど、ちょっと興味があるんだったら今だったら全然本当におもちゃとかもいっぱい種類があるんで、なんか気になったものから試してみるといいんじゃないかなと思います。この動画が面白かったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。